3、2、1、スタート !6 時です。はい。私ですね、咳がどうもコンコンしたりですね、痰が絡んだりっていう悩みがありまして、まあいろいろなんかいい薬はないかな、いい治療法はないかな。まあ気管支炎という病名がついておりまして、この吸い薬ですね、これを吸うようにということでね、朝晩、と吸ってるわけで、吸ってますとまあある程度効果があるようではあるんですけども、なんかこの痰の詰まり、それから自分でこのコントロールできない咳ですね。それがちょっとひどくなってきたような感じがして、まあ風邪の菌か何かが入っているのかなと思って風邪薬を飲んだりっていうこともあるんですけども、結構長引いたりしてですね。で、そういうふうに問題意識を持っておりますと、まあ自分にとって良い情報というか適切な情報っていうのが来るものでですね、なんか漢方薬で強水気酸っていうね、のがある。こういう字ですね。強い、ピンとあってよ。強い水の気を参じる。ね。なんか何でもね、富山の薬売りって昔ありましたけど、富山の薬売りっていうのは昔ありましたけど、うちなんかにも来ましたよ。富山県からね。その頭痛の粉薬とか、それにですね、なんて名前がついてたかな。ケロリンっていう名前がついてたのは、あれは富山の薬売りだったんですかね。大阪に母方の祖父母がおりまして、そこは家風呂がなかったので、長屋でね、家風呂がなかったので、銭湯に行くんですね。で、ケロリンっていう、その、銭湯の椅子ですよね。富山県ケロリンと掛け合わせて出るだろうか。ケロリン、富山県めぐみ製薬。ケロリンは1925年。戦前だよね。富山で誕生した100年の歴史を持つ常備薬、解熱鎮痛剤です。で、私が今言及していた銭湯の桶というの、これですね。やっぱり私の記憶も、これ、洗い桶、銭湯の桶ね。上から見るとこういう感じ。昔はイラストとかついてなかったですよね。文字だけケロリンって書いてあって、それでお家には富山の薬売りが来て。赤い箱ですよ。赤い紙の箱。前から見たらこれぐらいね、引き出しみたいに取っ手がついててピーッと開けると、上から見たらこれぐらいの大きさのね、箱をピーッとこう引き出し式になって、開けると中にこうケロリンという頭痛の薬が入っていて、結構飲んでたような気がする。だから本当に今もね、来てるかもとかってね、マネージャーさん言ってますよね。本当にこう郷愁に駆られるような、ああいうビジネスって、もうこのインターネットで商売できる時代になって、廃れていってるんでしょうか。それとももう一回流星するんでしょうか。ね、富山の薬売り。で、その富山のお薬屋さんで名前がね、なかなかね、いかめしいっていうかね、源平製薬株式会社。源平ですよ、源平。すっごいとめでたき名前ですよね。源平製薬株式会社。源平合戦ですよ。名前がなんともね。源平合戦って言ったらもう紅白歌合戦じゃないですけど、まあ今も昔は運動会。小学校、中学校の運動会と言われ、今は体育祭っていうんですか。で、大体赤組、白組に分かれて、お互いに戦う。
ね、3年生の赤組、対3年生の白組。ね、こう、綱引きとか、玉入れとか、ね。そういう赤白、源平合戦ですよね。あれは平家の方が白でしたかね。で、源氏の方が赤でしたかね。ですから、共産主義が入ってくるずいぶん前から赤と白の戦いっていうのはあったわけでね。源平合戦。それをこの社名にいただいている、源平製薬株式会社。まあ、なんか、どっかで見たことのある源平っていう文字だなと思って思い返してみたら、源平ですよ、源平。ね。源氏と平家ですよ。それを源平ってつけちゃう。この名前つけた社長さんのずうずうしさ。ね。で、そこが、その、京水機産。で、この会社で、まあ自分自身社員ですごくそれで悩んでる人がいて、結局ね、漢方の考え方では、まあ肺に水が溜まってくる。このパンフレットに載ってるよりも、インターネットに載ってる、その説明の方がね、ちょっとわかりやすいので、それをもっぺん見ようかと思うんですけど、今ね、インターネット開いてますので、やっぱこれ GPT に書かせたんですかね。GPT に書かせたんですかね。かなと思って、音が来ましてね。その状態を水毒という、ね、肺の機能として、呼吸があり、それから水分の代謝、老廃物の排出っていうことがあるんだけど、それができないで、なんか肺にね、が水毒という状態になってくる。水毒という状態に、まあ、なってくる。それに効く漢方製薬で作りましたよという歌いなわけですね。で、これ、まあなんかお試し期間はちょっと安く売ってくれるっていうのがありましたので、まあ試してみない手はないと思ってですね。私、腎臓患者でもあるから、そっちの兼ね合いでね、具合が悪いことないかなということもね、血液検査が週に1回ぐらいやってくれる、を見比べながらね、まあドクターにも、いきなりパーンと言うとね、何勝手なことやってんですかとかって怒られちゃいますので、そろそろと上手に相談しないといけないわけですけど、いや、ちょっとやってみたら全然血液の数値も、悪く変わらないようですし、やってみてるんです。まあ、報告ないといけないと思うんですけど、その漢方ということによって、結局咳や痰なんてありきたりの風邪の症状と軽く見られがちだけど、放っておくといつまでもこう治らないとかね。これ漫画でこう書いてんですけど、市販の咳薬とかね、いわゆる去痰薬、痰を取り去る薬は一時的に良くなるものの、またこうぶり返してくる。で、この源平製薬のホームページでね、こう書いてるのは、まあきっかけがあって、咳とか痰とかがね、なかなか取れなく長引く、そういう症状になってる。で、この方はお医者さんにかかると、なんだっけ？病名をつければ、慢性外傷。急性じゃなくて慢性ですね。外っていうのは咳ですね。そうはごほごほの方かな。漢字がね、こんな感じですね。慢性外傷。こういうね、これは何でしょうかね。呼吸器科なんですかね。慢性外傷。だから医者のつける病名っていうのも、結構お医者さんの専門分野っていうかね、あるいは関心に応じて、名前がつきがちっていうかね。
もう慢性外装の専門家、慢性外装を卒業論文にしたっていうようなお医者さんに当たったら、それは当然のことながら、多くの場合、いや、あなたは、咳が続けて出て、なかなか痰が取れないっていうことは慢性外装ですよっていうね、診断名がつくんでしょうけど、慢性外装ということにあまり同情も関心もないドクターは、慢性外装というようなね、治療名、診断名をつけないわけですけどね。他の診断名をつけるんだけど、どうもこのサイト見てたら、私はこの症状、ここでこう描かれてる症状にどうも似てるんじゃないかっていうことは、この薬が効くんじゃないか。ね。慢性閉塞性肺疾患ということにもっとひどくなる可能性がありますよ。空気の通り道が長年の刺激で少しずつ傷んで、咳や痰が出やすくなったり。だから自分で出そうって思ってないのに、今日はマシなんですけどね。昨日とか一昨日、この一週間ぐらいひどかったよね。咳痰がもう思わず出やすくなったり、息がしづらいってのは今ないんですよ。ね。肺に関しても私結構自信があって、肺活量もあると思うし、それからロングトーンですよね。こんなところでロングトーン自慢をするなんて、ちょっとね、下がっとかないとね、音量が大きいのでね、ちょっと何分いけるかね、やってみましょうかね。何分か。ちょっとマジで挑戦してみましょう。ロングトーンですね。なんとか30秒。昔はね、なんか1分いけたような気がするんだ。さっきもね、1分いけるつもりで始めたんだけど、思いの方が短くてね、あれこんな自分のロングトーン能力が落ちたのか。ちゃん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 ちゃららららんらんね。劇場、オペラ座の怪人に出てくる曲で、ロングトーンが、ってね、ちょっと待ってよ、オペラ座の怪人の歌詞よね。オペラ座の怪人。裏の演奏はね、すごい、チャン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 ってこう、オーケストラが、この、転調してね、転化していく。それを、ってこう、ロングトーンでね、乗せてね。で、オーケストラの方が、ピッとこう、指揮棒がもう止まって、オーケストラは止まってるんだけど、自分のロングトーンだけ、オペラ歌手のね、独唱のロングトーンだけ、ってまだ、ちょっと、続いて残るっていうね。そういう、歌詞ですよ。そういうこの趣向ですよ。ちょっと、その中にそういうロングトーンね、一遍か二回ね、やったんですね。あれ曲は何だったかな私の音楽をってやつね。これを英語でやって、これであれですよ、カラオケと重ねて、伴奏だけのあれと重ねてですね、やったわけですね。私の音楽を、これは英語で何で弾けばいいのかな？ちょっと待ってよ。チャララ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  Listen to the music of the これだナイトだね。Listen to the music of the night
いうことで、これがあったらね、オペラ座の怪人、英語で私の音楽を、sing my angle of music symphony。ちょっと待ってよ。私の音楽をって、これ題が何だったかね。そしたらね、カラオケが出せるんで、listen to the music of the night が、これができるかどうかね。やってみたいですね。ちょっとね。これ、動画で出てこないかね。このまま、日本語のまま動画で出してカラオケとかって出てきませんかね。カラオケ、カラオケで、オペラ座の怪人、英語、私の音楽を、カラオケあったんですよ。ネット上のどっかにあることは確かなんですよ。ね。チャララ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 ラこれね、今ね、探し中です。探し中ですね。コマーシャルが長くてね、リクラビのコマーシャルとかやってね、源平製薬はどこに消えたんだっていう感じですね。パッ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 パじゃなくって、私の音楽の方だよ。これは主題歌っていうかね、そっちじゃなくって、こっちじゃなくってね、私の音楽をの方は、なんだったかな、曲名な。ファトムばっかり出てくるな。ちょっとまず英語。こっちはね、歌ってみたことないですね。私の音楽を、ね、マイミュージック、リスン、ミュージックオブザナイトだったかな。ミュージックオブ、もうね、火事場のバカ力みたいにね、必死で思い出すと、あった。これ。はい。今、幕がピュッと上がる絵が出まして。The Music of the Night。ピアノってちょうだい。違うか。ピアノ売ってちょうだいみたいな音でしたね、さっきのね。Darkness is unwalks imagination. Silent with the senses, abandon their defenses. Chan slowly, gently, night unfurled, the glass beats, sense it, tremulous and tender. Turn your face away from the grayish rain of day. Turn away from cold and feeling light, and listen to the music of the night. Close your eyes and surrender to darkest dream. As your soul totally know before. Close your eyes, let your spirit start to soar. And you live
softly, deftly, music shall create you. Hear it, feel it, sanctity possess you. Open up your mind, let your fantasies unwind. In this darkness that you know you cannot fight. The darkness of the music of the night. Let your mind start a journey through us and you are. Leave a thought of the world you know before. Let us all take your failure on to only then can you belong to me. Floating, falling, sweet intoxication. Touch me, trust me, savor each sensation. Let the dream begin, let your dark side begin into power of the music I like. The power of the music of the持ってやるんだ。そっちがロムトーンなんだ。You alone can make my song take flight. Help me make the music of theやったナイトをね、走るタイミングがね、フライングしちゃったので、息が続かないかと思ったけど、オーケストラの伴奏の長さを抜くことができました。いや、ね。だから結構ね、こう、ロングトーンは、なーいとこうできるわけでね。もうこの付き合わされる方にはたまったもんじゃないですよね。こうやった先からこう、咳がこう勝手に出てくるというね。で、この源平製薬が出したこの薬がね、強水気酸ってね、日本、この会社だけのオリジナルみたいで、いろいろね、なんか、肝臓、内村肝臓じゃないですよ。甘い草と書いて肝臓とか、伏量とか、環境とか、半下とか、強忍とか、最新とか、ゴミ死とかね。そういうのを処方して、ちょっと強い薬、魔王とかは入れないで、体の弱った人にも飲みやすく、ね、そういう、で、これがね、こういうパッケージできまして、ほんで一つが、こんな感じですよ。一箱に、こう40個これが入ってて、1回のものにこれを1日3回飲みなさい。少なくとも4ヶ月続けてみましょうっていうね。そういうことでね。で、初回はちょっとお試しでちょっとお安くしますよっていうようなことでね。買いまして、40×3 で四30に120個ですね。5000いくらかで買いまして、続けてやったら、3箱で8000いくらになるみたいですけども、
ちょっと試してみようかなと思ってんですね。私にとってやっぱり日刊生放送は、大事なものですから、聞いてくださってる皆さんが不快な気持ちにならないようにね、できるだけ咳とかそういうのがないようにね、したいもんですから、なんかよくわからない番組になりました。なんかね、Listen to the Music of the Night をですね、このカラオケに合わせて、英語の歌詞でね、だいぶ一生懸命覚えたので、だいぶ歌えたんですけど、むちゃくちゃ歌詞が違ってるところが、まあこれね、まあなんていうかね、まあ、クラシックの血統ですけど、結局ね、女たらしの歌ですよ、要するに。俺の音楽によって、お前の夢の一番暗いところに落ち込めみたいな歌でね、とんでもない歌ですよ、これ日本語に訳してみたら。だから日本語訳して歌おうかなと思ったけど、断念しました、一遍は。もう、ちょっと、領女権辱なんだっけ、良識にかなった、それと外れるような歌詞になるので、日本語で歌わないで、英語で歌って、ただまあ、いけるかな、ということで、これね、ダークダックスの音でこんなのがあってね、山の人気者、それはミルクや、ミルクや、ミルクや、朝から晩まで歌を歌うよ、歌うよ。タララはほがらか、声はほがらか、ほがらか、その息の良さは、アルプスの花、娘たちに歌うよ、よられら、らりらりら、らららら、らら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 、るらりらられら、さすがはのど自慢、すごい腕前、父絞るかにたたりだってて、娘たちを惑わせるって結局娘たちを惑わせるっていう歌でね。これはですね、ダークダックスが歌ってるわけだからね、しょうがないですよね。なんちゅう歌詞、なんちゅう歌なんですかね。山の人気者、それはミルク屋。乳搾りのお兄さんが山の人気者だ。ね。で、乳を絞りながら歌を歌って、娘たちを惑わせるっていう曲があってね。ちょっと待ってよ。曲名ね。ダークダックスの歌でね。シャロームチャペリン、シャロームチャペリン、シャロームとかね。こういうのがこう詰め合わせになってカセットテープとかになったのをね、何回も聞いたわけですね。惑わせる。これでダークダックス、デュークエイシスだったかな、ダークダックスだったと思うんですよね。花のメルヘンでいいのかね。花のメルヘン、いや、花のメルヘンは違うと思うな。タララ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 とか、そんな曲だったと思うね、花のメルヘンってね。山の人気者、ちょっと時間内に収めないとね。山の人気者、ダークダックス。これかな。ほんで、山男の歌ね、勇気よ。これは、これ、私が言ってたの。よろれれほーか、うらうらと、ゆらいふー。いいね。ゆらいっていうことで。すかわのど自慢、すごい腕前。ね。乳絞る他に招き寄せて、娘たちを惑わせるって歌ってるでしょ。私が捏造したわけじゃなくって、由緒正しきダークサックスが歌ってる歌でね。はい、山の人気者っていう歌なんですよ。だからまあね、音楽ってね、いいですよね。調子こいて歌えるっていうのがね。だからやっぱり喉っていうのは自分の自慢ですからね。
と自分で思ってますから、まあやっぱりなんとかね、いいようにね、アダムとイブって歌を歌ってるんだって。アダム書房のテーマソングにしようか。アダムとイブって。ちょっと待って。もう時間ないからちょっとそこまでチェックできないね。またチェックしとかないといけないですね。アダムとイブ、ダークダックスが歌ったというかのアダムとイブという歌はこんな歌ですよって私がいずれや歌う時が来たらんことを皆の衆楽しみになさるがよろしいということでね。そろそろ今日は終わりたいと思いますね。今週最後ですよ。今週もね、なんか歌を持って、朗々とつつがなく終わることができて本当に感謝なことでございます。で、お聞きになっているあなたに天地をお作りになった誠の神様からの豊かな祝福と守りと導きがありますようにお祈り申し上げつつ、今週の日刊生放送すべてつつがなく終わる次第でございます。コメント欄ダークダックス音ずれずれすいません。こんばんはということでね、オーケストラやってきたというようなことでね、ありがとうございました。はい。来週もよろしくお願いいたします。お聞きいただきまして誠にありがとうございました。どうも。